迷っている時はすでに答えは決まっているか。ここに来るまでに随分と時間がかかった気がするな。二人には心配かけたよ。刑事。行くのか。ああ、家康に会いに行ってくる。会ってあいつのことを聞いてくるよ。あいつが何を思って死んだのか、この目と耳で確かめてくる。では帰ったらご飯にいたしましょう。好きなものをこしらえておきますよ。ああ、ありがとう。